お邪魔します。あ、ルルーちゃんいらっしゃい。ゆっくりしていってよ。はい。あ、メルルさん、調合中ですか？うん、そうだよ。たまには調合しないと腕がなまっちゃうから。じゃあ見学させてもらってもいいですか？うん、もちろん。ちょっと緊張するけどね。と、こんな感じで出来上がり。どうだった？さすがメルルさん、すごい腕前です。そう言ってもらえると嬉しいな。まあルルアちゃんよりちょっとだけ先輩だからね。せっかくだし、わからないことがあったら教えるよ。のことなんですけど、こう卵をつかみつつ割らないような感じで、で、あれ、私何の話をしてるんだろう。自分でもわからなくなってきちゃった。元は釜の混ぜ方の話だったんですけど、そっかやっぱり私教えるの下手なのかな。やっぱり。うん、前トトリ先生に言われたんだよね。メルルちゃんは人に教えるのあんまり向いてないねって。どうなんでしょう。使ってくれてありがとね。教え方今度までに考えておくから。もしよければまた遊びに来てよ。はい、もちろんです。今日はありがとうございました、メルルさん。それじゃあ気をつけてね。こちらこそありがとう。